はい、あやかです。今日はロンドンのユーストンからダブリンに行くまでの日程を紹介していきたいと思うんですけど、バンクホリデーの3連休で鉄道ユーストンのナショナルレールをシステムの故障とかで1回休止したみたいで、今日は結構混雑してて無事に行けるか分かんないんですけど、ちょっと行けるように皆さんに紹介していきたいと思います。では行きます。あと15分後になったんですけど、今やっと出たので16プラットフォームに行っていきたいと思います。次が15分ぐらい、10分ぐらいしかなくって、ちょっと道筋とか説明できなかったんですけど、普通にエレベーターが上りも下りもあるので使ってもらったらいいと思います。これからでもまた20分ぐらいでホリウッドで乗り換えるので、ここで乗りました。これ1階ですね。2階です。2階はクラブになっていて、中に入れる。デッキに来ました。こんな感じで今日は大荒れでめっちゃ揺れてます。ちょっとホステルに着いてしまいました。ちょっとちゃんとビデオとか撮れなかったんですけど、残ってないので分かりやすくできたらなと思いますので、見ていただけたらなと思います。次はワーホリに行くので来たので手続きだったりとかそういうことも出していけたらなと思いますので、よかったらまた見てください。では見ていただいてありがとうございました。バイバーイ。